どうもこんにちは。今日はですね、おすすめのレンズを紹介していきたいと思います。で、今回購入したのが、こちらまだ開けてないんですけども、このタムロンの SP35mmF1.8 のレンズになります。ニコン用ですね。タムロンのレンズを買う上でですね、もう一つちょっと必要なものがあったので、これも購入したので一緒に開封レビューしていきたいと思います。こちらがタムロンのタップインコンソールというものになります。何に使うかというとですね、パソコンにつないでタムロンのレンズのアップデートをしたり、ピントの調節を自分で行ったりできるものになります。私がこの 35mm の単焦点っていうレンズをずっと探してたんですけども、何がいいかずっと悩んでて、タムロンのこの 35mmF1.8 のレンズか、シグマの F1.4 のレンズか、アドレンズか迷ったんですけども、最終的にタムロンの柔らかい描写と価格、そして手ブレ補正がついてるっていうので、このレンズに決めました。で、レンズを選ぶ際にですね、いろんなレビューを見たんですよ。その中でタムロンのレンズでやっぱりアトピンが多いとかマイピンが多いとか、そういうレビューが結構多かったので、自分でピント調節ができるタップインコンソールというものを、一緒に購入することに決めました。で、今からこれを開封していって、実際にパソコンにつないで、アップデートをしてみたいと思います。ちなみに私ニコンユーザーなので、ニコン用のレンズのレビューになります。まずは保証書ですね。次に説明書になります。続いてレンズフード、そしてレンズ本体になりますね。こちらになります。フードをつけるとこんな感じになります。続いてこのタップインコンソールを開けていきたいと思います。まずはパソコンにつなぐ USB ですね。こちらがタムロンのタップインコンソールの本体になります。ここにレンズをつけてパソコンと接続していきます。カメラに取り付けるとこんな感じになります。ちょうど、ニコンの D750 につけるとバランスがいいですよね。じゃあ早速パソコンの方に取り付けていきたいと思います。
これ実はカメラの反対側にですね、ピントを、どこに合っているか確認する、メモリがついたシートがあります。それで確認しながら、写真を撮って拡大してピント位置がちゃんと合っているかを確認していますね。でこんな風にピントがどこに合っているかっていうのを、確認しています。これで見る限りはピントバッチリ来てますね。タムロンの、商品レビュー見ると、すごい前ピンとか後ピンっていう、レビューが多かったので、今回こういうピントを合わせる、アイテムをですね使って、ピント調節してみようと思ったんですけども、ピント、ジャストピント来てましたので、もし、ピントが合ってなかったらですね、これで、タムロンのホームページの方から、ダウンロードしたピント調節の方で、ピントを細かく設定していくことができますので、おすすめですね。でこれって、どのくらいずれ、このメモリが、どのくらいずれているかっていうので、これで、何ミリ何ミリっていうのを、少しずつ調節していく形になりますね。で私がですね、なぜ今回このタムロンの 35mmF1.8 のレンズを購入したかというと、一番の理由は価格ですね。このレンズでだいたい6万円しないぐらいで購入できたので、本当はですね、この 35mm の F1.4 のタムロンのレンズが欲しかったんですけども、それだとちょっと10万近くしたので、半額近いこの 1.8 のレンズを選んだわけになります。で、このモデルっていうのが F012 っていう型になるんですけども、今のところニコンとキャノンとソニー用で、販売されています。で私は今回、ニコンの D750 を使っているので、ニコン用を購入した形になりますね。で、35mm っていうレンズは、知ってる方はなぜ、シグマの 35mmF1.4 のレンズを購入しなかったんだっていう、意見があるかと思いますけれども、まずこのタムロンのレンズにはですね、手ブレ補正がついてるんですよ。3段分ですね。それがちょっと私にとって大きな理由になりました。で、F1.8 とちょっと、1.4 に比べて暗いんですけども、最短撮影距離っていうのがですね、0.2m、20センチ近づけて撮ることができるので、マクロレンズにも近い、撮り方ができるんですよ。で広角に求める、撮れる、寄っても撮れるっていうので、すごく使い勝手がいいレンズだなと思って、今回購入を決めました、はい。でレビューにあったのがですね、タムロンの、いいところってボケの柔らかさなんですけども、特にですね、これはこのレンズは開放時からすごい、その柔らかさが、ボケの柔らかさが出ていてですね、とても評価が高かったです。で、絞っていくにつれてすごい解像度が上がっていって、シャープに映るっていう、二面性の特性があったので、これ特に面白いレンズだなと思って、私はこのレンズを買うことに決めました。で AF もですね、すごい速いというレビューがあったので、ちょっと試してみましょうかね。はい、確かに速いです。で、速いというほどではないんですけども、こうニコンのレンズを、私これ F1.8 のレンズを 50mm ですね使ってる時は、シュッシュッシュッっていう感じで、結構速いピントを
フォーカスが合うんですけども、これはシュッシュッシュッっていうような感じのスピードの、ピントの合わせ方だと思いました。今もう悪くはないですね。ただ、まあ、動きの速いものに関してはちょっとピント合わせが、遅くなってくるかなっていうところなんですけども、 35mm なのでちょっと広角で撮れば、あんまり気にはならないのかなって思いました。私一回この、タムロンのレンズで、24-70 の、F2.8G2 っていうレンズを使ったことあるんですけども、それめちゃくちゃ速かったですね。フォーカスがそれに比べたらちょっと遅いのかなっていう気はしました。ただまあそんなにめちゃくちゃ遅いというわけではないので、まあ大丈夫、許容範囲だと思います。細かい点なんですけれども、モデルがですね F012、焦点距離が 35mm、 明るさが F1.8 ですね。でレンズ構成が、9分の10枚で、最短撮影距離が 0.2m、20cm ですね。でフィルター径が 67mm、 このフィルターつけるときのですねフィルター径、最大径が 80.4mm ですね。で長さが、メーカーによって違うんですけど、ニコン用だと 78.3mm、 キャノン用だと 80.8mm で、ソニー用だと 80.3mm になってます。で質量も、ニコン用とソニー用が 450g、 でキャノン用が 480g になってます。で絞り羽が9枚ですね、円形絞りになってます。で最小の絞りが、F16 ですね。で手ブレ補正効果の方が3段分になってます。で価格が、税抜き9万円になってますね。でこっちの、タムロンのタップインコントロールっていうピント調節でアップデートをする機械の方がですね、これは、4000円しないぐらいでしたね。3500円とかそんなもんでしたね。これアップデートするレンズをアップデートしたり、ピント調節できたりするので、タムロンレンズ持ってる方は、おすすめです。で、できないレンズもあるので、そこはちょっと確認しながら、購入をしていただきたいと思いますね。で今後はこのレンズを使ったレビューも、していきたいと思いますので、とりあえず今回はですねこのレンズを、タムロン 35mmF1.8 のレンズの、開封動画になっています。じゃあ今回の動画はここまでになります。どうもありがとうございました。